はい、こんばんは。マチカネマルです。夜中の3時7、8分です。アロンちゃん、お肉待ちしております。もう、待ちきれないようで。これは汚いからこっちに。あ、なんか通った。まあいいか、気にするか。気にするないって感じで。はいはい。はい、どうぞ食べてください。また落ちた。はいはい、どうぞ。マノンちゃんの大好きな鶏のささみ肉でございます。はい、どうぞ食べてください。皆さん、まだ寝ており、まだっていうか、当然寝ております。なので、ちょっと声小さめでお送りしております。うろちょろしてきたんで、何かなと思ったら、やっぱお肉でした。このお皿に入ってたやつが全部なくなってたので、おねだりに来ましたね。さーてと、はい、どうぞ。はい、食べた。最近は食べるときと食べないときと結構分かれるんですけど、今は食べる気みたいです。やっております。はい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 。電気つけたので、ゆきちゃんもなんかおやつが欲しそうで、ぷいぷいと言います。なんかしらあげないと、ぷいぷいが止まらないかな。じゃあ、ゆきちゃんに行こうかな。はい、これが最後のパプリカですよ。パプリカですよ。ゆきちゃんの顔がドアップで、夜中なので、一応ケージの窓は閉めております。よいしょ。おお、引っ張りが強すぎてカメラの位置が切っていきません。そこで食べればいい。そうそうそう、いいところに、いいお口を、いいお口。音もいい音してますよ。今日は4分ぐらいまでいきますかね。ゆきちゃんの口、どうした？いいの？やめとく？しょうがないな。じゃあ次はレタスですか。レタスですか。レタスですか。味変えて。さあ、そろそろ指まで食べられそうなので、リリースします。さあ、これはピーマンの茎の部分ですね。あ、持ってっちゃった。はい、では4分経ちました。では、これは明日の昼、明日とか今日の昼、アップしようと思います。では、失礼します。